ただいま。はい。ってことで、まずは玄関からお家を紹介したいと思います。皆さん、はい、ルームツアーたくさん待っていただきありがとうございます。やっと部屋がちょっと整ったので紹介してきます。はい。じゃあまず入り口に鍵置き場、あとはなんかシアトルは結構エコバッグもよく使う機会が多いのでエコバッグもここにかけてあります。あとはマスク置き場もついてます。あとはここにあれだよね、お正月あたりの動画で公開したんだけど、あの神社にね行ってきてこれを買ってきました。今年は虎年なので虎の絵馬がついています。で浜屋と、この3つはチャンネル登録者の方が送ってくれたやつで可愛いと思ったので玄関に飾ってます。ちょっと服が着そうじゃないね。ね、可愛いよね。可愛い。でそっからカメラを180度回転させまして、これはもうね効果が切れてると思うんだけど、あの何年前になっちゃう、もう2020年の年明け。そっか。でお母さんとお姉ちゃんがね、自分のあのいろんな神社をね回って、自分たちが健康になりますようにとか、まあ今年いいことありますようにっていう思いを込めて神社を回って、自分たちのためにあの撮ってきてくれたんです。これはもうねやっぱり捨てれないからこうやって玄関に飾ってます。そうだね、捨てれないね、これは捨てれないね。ね、ずっと。でもこれはあの 2,3 回前のあのアパートメントツアーからあるよね。そうだね、ずっとある。もしよかったら昔のアパートツアーもね、かなり自分たちも引っ越しが大好きで引っ越しをしているので見てみてください。はい、じゃあ皆さん、あまず靴置き場、こんな感じで玄関に靴置き場を設けてます。はい、では皆さん玄関へ、玄関じゃないリビングへどうぞ。動画ではね結構さ、ちょくちょくあの、うん、リビングの様子とかは一部の様子はね多分みんなもう見てたと思うんだけど、こうやって全体的にちょっとみんなに見せるのは初めてかなと思います。で入ってきて、まずソファ、皆さん覚えてますか？ソファ、私たちの昔使ってたソファはもういないんです。あの家に入らなくてね、捨てちゃいました。でこれは新しく IKEA で買ったあのソファになってます。前よりもねちょっとサイズはちっちゃめなんだけど、ここの幅が結構広いから、あの結構お気に入りです。でこのクッションカバーも IKEA で買いましたので、 IKEA でねあのお買い物してる動画もあるのでそちらもチェックしてみてください。はい、はい。でまあ今もう見てわかるようにテレビはここの、なんかね面白いよね、ここくぼみがあって、ね、でもここのくぼみはまあテレビに使おうと思って、ちょうどサイズもぴったしだったのでここにポンって入れました。だからここでよくゲームしたりテレビ見たりとかしてます。はい。でブレンのお気に入りのゾウさんもここにいますね。これもねいただき物だからね。そうそうそう、みんなね、あのもし私たちに送りたいものがあったらぜひ下の概要欄の PO ボックスからいろいろ荷物を送っていただけると嬉しいです。こうやってなんか部屋のあちこちにねいろいろ飾って、ね、みんなを身近に感じる。テレビの下にいっぱいあるよ。これはもうほとんど ね、チャンネル登録者の方が送ってくれたやつとか、大好きな鬼滅でくしょ、でこのゾウさんのクリップもそうだし、このペンギンちゃんもそうだし、上のゾウさんとか猫とか、そう、猫とかね、でこの宝物ボックスこれも全部ほとんどだ ね、チャンネル登録者の方にいただいたやつですね。ありがとうございます。皆さんこれはねあの道具入れ、うん、なんかドライバーとかさ、うんうん、あのたまに必要になるじゃん、それトンカチとかそういうシャベルとかそういう小物が入ってます。あの YouTube をここで編集してます。私たちはここで動画編集してここで字幕したりしてます、ね、YouTube 編集スペース、はい。ここはね特に紹介する、まあこのテーブルかな、ブレンが見つけてくれてね、うん、買ったやつがちょうどサイズが良くて、ね、この角、このペースをうまく使えてよかったよね。そうだね、さすがです。ようこそようこそようこそ我がキッチンへ。我がキッチンへ。我々はこちらでお料理を、はい、一
たします。はい、ってことで食器洗機がありませんが、そうだね、こうやって自分たちが食器洗機をやってます。はい、はい、で、そうだね、まあ、前よりはちょっとこのオーブン、うん、このレンジが大きくなって、で、ここ自分たち初めてだけど、あのコンロは火とかじゃなくてガスとかじゃなくて、なんか汚いけど、そう、ね、じゃなくてあのガラス、うん、で、なんか、まあ、まあまあですまあまあですね。やっぱりさ、ガスコンロだよね、うん、ガスがいい、だってちょっと遅いからね。そうだね、なんか沸騰するのがちょっと遅い。そうね、まあ、でも広くて使いやすいかな、うん、意外とお気に入り、うん、思ったより悪くなかった。そう、で、上が電子レンジはもうこれは最初からついてます。いいことに、うん、ね、で、結構でかくてね、結構使ってます。はい、あとはあの収納がたくさんあってね、収納がたくさんあって、ね、で、上になんか置物とかあのいつも使ってる土鍋があって、うん、あとはオーブンの中は使ってなくて、あのこれも収納スペースに使ってます。これはブレンが言ってたけどさ、結構日本、アメリカに住んでる日本の人あるあるなんでしょ？アジアの人あるあるらしいよ、うん、なんかあまりオーブン料理しないからさ、うん、このでっかいオーブン使ってね、うちらはその代わりにこのちっちゃいオーブンがあるんだよね。で、これもね、実はいただき物なんですよ。これもわざわざ送ってくれた方がいまして、はい、で、これすっごい便利なんだよね。もうね、超愛用してるよね。だってオーブンもできるし、あとエアフライ、ノンフライもできるし、うん、ピザとかクッキーとかいろんな特別な設定があるから、いつも毎日ぐらい使ってますね。トーストとか焼いてね、あの冷蔵庫なんですけど、ここは冷蔵庫がなんと2つ付いてます、うん、大体アメリカなんか大きい冷蔵庫1つなんですけど、ここ多分なんかキッチンの配置的に入らなくて、うん、だからこういうことになってると思うけど、まあ、でもなんかちょっと分けたりとか整理するのにちょうどいいかなと、ね、全然ね、文句ないね、うん、これは。あとは掃除機、これ壁にかけました、はい、でこうやって取り外したりできます。はい、充電もね、充電もここで装備されてます。あとはお米とかこのちっちゃいゴミ箱は堆肥のね、うん、生ゴミ、生ゴミだね。と、何があるんだろう、これじゃない、これ、あ、これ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 、こっちに行くよ。なんかさ、IKEA で買ってから紹介してないよね。そうだね、 IKEA で、なんか多分 IKEA の動画で作ってる様子ちょっとあったけど、そうそうそう、そう、これ IKEA で買って、ここ何もなかったからさ、うん、もうちょっとなんか収納が必要すごい汚いけどね、めっちゃ汚いけど、もう生活感があるかな。そうだね、住んでます、リアルライフです。で、ここになんか足の、これは足のお菓子だから、これ開けると足が大体来るんだけど ね、 そうだね、足のお菓子とか豆乳とか、ほら来た、豆乳とか砂糖とか小麦粉とか、あとこの容器とか、うん、缶詰とかいろいろ入ってます。そうだ、ね、足も入っていく、足も入ってます。足ちゃん、はいって感じ。 あとはこれ新しいやつなんだけど、うん、これはグラインダー、あれ、うん、コーヒー豆をなんかすりつぶす、そう、すりつぶす機械これはこの中にあのコーヒー豆が入ってるけど、もう毎朝ぐらいコーヒーをね、うん、こうやって作ってます。そうだね、上はだいたいブレンのコーヒーとかお茶セット、ね、ここはそうだね、なそのレインボーフラッグもね、チャンネル登録者の方にいただいたやつでね、一番上に上、あ、そう、これね、壁にかかってるやつ、ね、多分作ってくれたと思うね、これね、本当に綺麗ね。あとはここね、あのダイソーで、ダイソーの動画を見てくれた方はわかるかもしれないけど、うん、あのこれダイソーで買ってこうやって整理してます。これ好き、このハニーがやってくれた、この間これつけたけどね、これあの手ぬぐいをたくさん送ってくれた人がいて、うん、で、なんかずっとただ引き出しの中に眠ってただけだから、こうやって使ってます。はい、はい、こちらのコーナーですけど、まあ、ここにあの前からね、使ってた、なんか本棚と、うん、あの下はお菓子コーナーと、あのここは日本食材コーナーなんだけど、うん、で、上になんか写真とか今読んでる本、それ読んでる本とか、うん、あとあのウォッチの充電器の場所とか、うん、で、あのアッシュのご飯コーナーがご飯が、ご飯が入ってアッシュよくやっちゃうよね、ね、まあみんなね、
みんな猫飼ってる人が分かると思います。あとゴミとか。そうね。でこちらはアッシュの特別な、うん、アッシュスペースだね。でこれはなんかチャンネル登録者が作ってくれたものとか書いてくれたものとか、うん、あとアッシュのキングダムがここにあって。そうアッシュキングダムがあります。アッシュ領域だね。でこちらにはアッシュのトイレ、これはね更新されました、うん、新しくねあのこのまたちょっと違うなんか木でできてるやつを今試してるけど、うんうん、結構いいよね。いいよ ね。でこれアッシュがおしっこするとなんかこの木のやつが砕けて そのカスが下に落ちるっていう。そうでなんかこれをねガクってあげると落ちたカスが下にあってそれを捨てるみたいなね。そう感じでまあエコね、エコだし、なんかアッシュの足にくっつかないからさ、ね、前のなんかスノーはあちこちにね、そうね広がってたけどさ、これ全然くっつかないから全然広がらないね。そうだね、家も綺麗だ ね。はい、じゃあみんなにね、ちょっとここでクイズを出しておきます、はい、なんか課題を出しておきます、はい、まあこれで見て分かるとラベンダーがあるんですけど、まあ私たちの家の中にねラベンダーがいくつあるか、まあみんなさん見つけてみてください。こんな感じのラベンダーがあちこちの部屋にあるので全部で何個あるでしょうかっていうクイズです。はい、はい、皆さん頑張って答えてくださいね。はい、ってことでじゃあ次はトイレに皆さんをご案内します。まあトイレに行く前に、まあここにクローゼットちょっとね物がいっぱいなんですけど、あのコートとかいっぱい入ってます、うん、はい、あとは仕事の道具とかも入ってます。皆さんこののれん永田亭を、ね、の YouTube を見た方は見覚えがあるよね、うん、多分焼き鳥屋さんとかいろいろやったんだけど、ね、そうだよね、これ使ったもんね。使った。そう、これをちょっと今お風呂場に持ってきてます。男、女、湯、はい、これをめくると皆さん新たな世界どうぞ。これね、ちょっとね今度ね、みんなまあ楽しみにしててほしいというか、うん、ちょっとまあ興味がある人は楽しみにしててほしいんだけど、あの今ね新しくね洗顔を変えて、あのイギリスで有名なオーディナリーっていうあの化粧水とかその、まあ、洗顔とかを今ちょっと使ってます。まあ、ちょっと自分で肌荒れが結構あの出るので、まあ、これを使ってみて今後どうなっていくかっていうのをちょっと見ていきたいと思います。これもねちょっとまあいつかねその顔を洗うルーティーンとかさそういうのでみんなに紹介したいと思うので楽しみにしてください。はい、はい。まあ洗面台こんな感じで鏡がねかなり大きくて汚くてこれでまあここに住んでるので、うん、こんな感じです。まあいろいろな、あとはまあブレンの香水とか、あとねこのタチャとかね。ね、この間誕生日でねこれ無料サンプルもらった。そうそうそう、普通に買うとちょっと高いからね、うん、であとはまあ香水、ここにおなじみのちょっとセクシーなボディの香水がございます、はい、これをちょっと毎日見て頑張るぞって何よまあここはこんな感じかな、うん、あとはまあトイレ大好きなのんちゃんミッキーたちがトイレにいるこうやってやばいじゃん毎日最後のお尻見てんじゃんやばいねごめんねギャグだねもう。ね、あとこれこれはね、もう結構前だね。テネシーに住んでた時だから、ほぼ3年前とかになっちゃうかな、うん、あの、ブレンの友達からもらったやつだからね、うん、すごい、あの、お気に入り。自分がね、選んだと思う。そうだと思う。そう、なんかいいなって思ったの、この枯れてる中で、なんか、それでも強く生きるみたいな、ね、そういうメッセージを自分は勝手に捉えて、これがいいなと思っちゃいました。はい、あとこんな感じで、皆さんついに、ドゥルルルルー、私たち浴槽をゲットしました。めっちゃ使ってるよね。もうね、最高で、みんながね送ってくれるあのバスボムとか、あのお風呂、温泉の素とか、うん、そういうのが本当に助かってます。だから体の疲れを癒すいい場所になってますよね、俺ら風にね、なんかそのシャワーヘッドを変えたりとか、そうだね、あの鏡をつけたりとかしてるからね、うん、そう、どんどん快適になってます。はい、ここにものれんが、これも送ってくれたやつだね。寿司ののれんがある。これは新しい
洗濯かご、うん、入れるやつです。こんな感じ。まああとは顔洗う時に使うやつとか手拭くやつとか、うん、いろいろあります。ロサンゼルスとか、ロサンゼルスの友達でくれたやつとか、ブレンの斑点もここにあります。じゃあいよいよ私たちのベッドルームに皆さんをご案内します。 OK。 何怖くてできないわ。できるかな。できないの。わかんない。なんか硬い。だって怖いのも久々にやったら首が折れるかと思う。はい、私たちのベッドです。皆さん緑、いろいろねシーツカバーがあるんだけど今は緑で生活してます、うん、でこのちょっとロマンチックなライトと、あとまあ自分たちの写真とかだね、うん、そうね。あとはまあここはブレンの仕事スペース、うん、だからブレンが朝早く仕事あるときは自分も朝早く起きてブレンに蹴飛ばされて、あの寝室リビングに行かされる、ね、そうだよ。ちょっと仕事今から通訳あるから出てってって言われて、まあ、めっちゃ早いときは俺はリビングでやってるけどね。そうね、ね、ここにパソコンとかあのね、そこにスピーカーがあっていつも音楽聴きながら仕事したりとかできるからいい、ね、ここはあのお守りがあって、うん、でこのライトがね、おー、で足も見守ってるね。そう、足も写真がそう、足も他のお守りと足が、ね、まだ生きてるけど、ポケモン、ポケモン、ここにもう一人の私たちがいます。まあ今見れたかな。アッシュがねこうやって出たり入ったりとかね。アッシュねよく寝室で遊んでる。そう、一人でなんか冒険してるよね。でここはねただの鏡じゃなくてこれがクローゼットになってて、もうこの大きさ全部クローゼットです、うん、だから自分たちの服が全部あのかかってて、あとはなんかこのベッドの下にもいろいろなんか物が入ってるんだけど、ここに入りきらなかったまあ段ボールとかあのキャンプのグッズとか、うん、そういうのをここにボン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 って詰めて入れてあります。はい、はい、じゃあ最後あれじゃない、皆さんが気になってるおベランダに、おベランダブレンちゃんがご案内いたします。はい、じゃあ行きましょうよ。はい、最後にバトンタッチ、はい、行くわよ、行くよ、わよっよっ、外が映せないから足元をとりあえず撮ってるわ。そうね。ちゃんと網戸もあるもんね。そうだよ、これね、いいよね。うん、足が出ない。そうそう、はい、おざっす。そうそう、ちょっと寒いね、今日は。そうだね、昨日もさ、とかって。はい、外が分からないようにします。はい、はい、ここにテーブル、この間のね、ビログで買ったテーブルだね、うん、この上に花があります。で、これ、この花瓶かわいいよね。なんか、これなんていうの、中古のとこで買ったんだけど、うん、めっちゃかわいいと思う。かわいい ね、 ね。あとは、ここ倉庫があります、うちの。この中になんか掃除用品とか、なんか大きいものとか入れてます、うん、そう ね、 ね。あとはね、これからさ、ブレンとも話してたけど、まあ、観葉植物とかいろいろ買って、うん、またあのその観葉植物でここを飾る動画とかも別で撮れたらいいなって話してます。そうだね、まあ、このね、ここに置いたりとか。そうね、ここにはなんかこの日本とアメリカの国旗とかお蔵さんのね、これ今何も入ってないけど、これも花瓶、ね、であのサボテン、このサボテンもあの種から育ててるよ ね、 ね。このサボテンはテネシーの時からずっと育ててる。長生きサボテンちゃん。この黒いのは自分たちで作った柵があるんだけど、なんか下から丸見えって感じだったから、うん、もうちょっとなんかプライバシーが欲しくて、うん、これをアマゾンで頼んでつけました。うん、いいよねこれね、光も遮断して20ドルぐらい、うん、って買って自分たちでつけて、結構お気に入りね。ね、いい感じ。
はい、ってことでベランダはこんな感じです、はい、ここでね焼肉こないだしたりとか、あとは朝ごはんとか、あとはあのコーヒー飲みながら読書したりとか、うん、時々お仕事もここでする、うん、結構お気に入りスペースだ ね、ずっとベランダ欲しかったよ ね昔からね。はい、はい、皆さんいかがだったでしょうか、私たちのルームツアー。はい、なんかね結構ルームツアー早くしてとかすごい引っ越した時からコメントがたくさんあったので、待ってた皆さん本当にありがとうございます。お待たせしました。お待たせいたしました。なので今回はねちょっと長めのルームツアーになったと思うんですけども、あのみんながこの動画楽しんでくれてることを祈ります。はい、はい、ってことでね、あの私たちあと毎週月曜日にポッドキャストの方もあの配信してるので、それも皆さん楽しみにしていてください。はい、ぜひ聞いてください。聞いてください。概要欄から簡単に飛べるのでぜひクリックしてみて聞いてみてくださいね。はい、ってことで、で今日の動画はこんな感じになります。はい、このアパートいいねとか、あとはアッシュかわいいとかあのぜひ思ってくれたら、で高評価とチャンネル登録お願いします。ぜひぜひ。ってことで、じゃあまた次の動画でお会いしましょう。はい、バイバイ。バイバイ。もう一回、もう一回。怖い、この人怖い。トラップでたまにびっくりするよね。そう。お前、何してんだよ。終わった。